ひももです。今回は JYP オンラインストアから TWICE のグッズと NiziU のグッズが届いたので紹介していきます。で今回は TWICE は Perfect World のグッズで NiziU は NiziU スカウトのグッズを頼んだんですけど、 TWICE は ONCE JAPAN の方からも頼んだんですけど、 JYP オンラインストアでも今回初めて購入して、そこには NiziU のグッズも今回購入しました。で JYP オンラインストアでは買って3日間ぐらいで届いてすごい早いなっていう印象がありました。では早速開封していきます。ピリャーンで結構ね箱が大きい。よいしょ、うちわも入ってるので、じゃじゃーん、はい、このような感じで結構ね、梱包が綺麗。はい、早速出しました。では紹介していきます。まず TWICE の方からパーフェクトワードのグッズなんですけど、うちわのももちゃんになります。はい、うちわはね、ずっといつも TWICE 買ってるんですけど、この感じに今回も購入しました。で今回うちはね、白いビジュでね、すっごい可愛い、これのねサーターもすっごい可愛かった。で次にこっちを紹介していきます。ここにね、いろいろ入ってる小さいものが、じゃじゃん、はい、とまず缶バッジになります。はい、足のももちゃんを2個購入しました。こっちが板場用で、もう一つが保存用になります。で、ももりんね、ももりんというか缶バッジは赤服で、ももりんだけね、こういう風に帽子かぶってね、すごいいいなって思いました。はい、で今回はパーフェクトワードハイタッチ会サイズの大きさですね。なんかだいたいトワイス右側か左側に寄ってる印象なんですけど、ももちゃん今回真ん中です。真ん中にいる。そしてもう一つですね、三好の、はい、サータンですね。サータンも今回買いました。こちらは板場じゃなくて普通に保管用としてね購入してます。では次が、はい、フォトカードセット10枚入りになります。早速開けていきます。バーン、あ、ウールも赤服だ。お、全身、はい、ライオンちゃん、ジョイヨンちゃん、モモちゃん、サナちゃん、ジヒョちゃん、ミナちゃん、ダヒョンちゃん、チェヨンちゃん、スイちゃんという形ですね。ジョイヨンちゃんとチェヨンちゃん普通場所同じかな、あ、感じすっごい似てる、多分同じかな。でね、フォトカードセット、缶バッジ、うちは全部衣装が違ってね、すっごいたくさん出演したんだろうなっていうのが伝わります。このままでもね、すっごいかわいいフォトカードセットになります。で続いて、じゃあ JYP のオンラインストアで発売されている、はい、カスタムネームプレートのモブリーになります。こちらももちゃんのキャラクターです。はい、多分これシールですね。シールでアルファベットがこれ何個、3つずつありまして、 TWICE とハートと、あと TWICE のロゴマークと、あと AND っていう文字もあります。こういうふうにモブリーちゃん、 JYP の T シャツ着てるモブリーちゃんと、こんな感じ裏側はピンで留めれますね。あとこういう感じでもう挟める。はい、で一旦ねこちらは何もつけないでおきます。はい、で続いてこちらも JYP ストアのものになるんですけど、バックチャームのモブになります。じゃーん、ということでちょっとねポーズがねあるんですけど、はい、今回もモブリ購入しました。はい、じゃーん、ということで JYP T シャツをしているモブリちゃんになります。ちょっと斜めってる。大きさはいつも通りなんですけど、今回ちょっとね手の位置がねこだわってる
私もね、ちょっとあ、立たないわチュンチュンね、すっごいね、こんな感じになってたんですけど、モモリもちょっとだけね、ポーズがあります。はい、こんな感じ。モモリと、あとこちら最後、トワイスのグッズなんですけど、すごい梱包がドキる、じゃーん、パーフェクトワールドのランダムトレーディングカードになります。こちら6枚あるんですけど、今回は1枚だけ開封していきまして、あとの5枚はまた後ほど開けたいと思います。では、すぐ開けていきます。はい、で今回のパーフェクトワールドのランタルは全50種類になります。もう一つ FC ランタルもあるんですけど、こちらは全9種類になります。こちらはマースジャパンの方でしか買えないので、私はマースジャパンの方で FC ランタルを買いました。こちらもね、また届いたら紹介します。でも全然見えちゃう、ちょっとずつ見ていきます。誰、ダヒョンちゃんかな。あ、お、ダヒョンちゃん、黒衣装のダヒョンちゃんになります。これも衣装違うんですごい。はい、1枚開封したところ、ダヒョンちゃんが出てきてくれました。では最後なんですけど、20になります。こちら20スカートのランダムトレーディングカードになります。はい、でこちらは5枚あります。こちらの20スカートのこちらランダムトレーディングカードも開封動画撮るので、ぜひぜひ見てください。じゃあ20種類に20スカートのランダムトレーディングカードになります。はい、で最後こちらなんですけど、こちらは1万円ごとに買うと1枚ついてくるクリアカードになります。でこちらもね、見ていきます。見えちゃった、バーンっていうことで見えちゃったんですけど、はい、なよんちゃんになります。ちょっとね、あの普通のね、この衣装の定価もあったんですけど、それともね、ちょっとあの絵柄が違うのもいいなって思います。でサインとなよんちゃんがいます。でクリアなのでね、こういう白いところで見るとすごい分かりやすいです。第2弾と第1弾の絵柄は一緒ですね。こちら一応ももちゃんはあの交換してもらったので、届くので、はい、早くゲットしたいです。もしこれから買いたいって思っている方は、 FC ラントレを求めてないとか買わなくてもいいかなって思っている方は、こちらの JIP オンラインストアで買った方が早めに届くのでおすすめです。はい、ということで今回は JIP オンラインストアから届いた TWICE のパーフェクトワールドと、あとこちらのJIP オンラインスターのグッズと、あと20スカートのグッズが届いたので紹介しました。皆さん見てくださりありがとうございました。ぜひぜひチャンネル登録してない方はしてくださると嬉しいです。またランダムトレーディングカードの開封動画も出すので、ぜひぜひ見てください。それではバイバーイ。